はい、6月の21日日曜日朝です。今日はですね、めちゃくちゃに天気がいいです。もう朝から暑いぐらいに日差しが強くて、どうしてもこんな天気と走りたくなるっすよね。でも走れないんすよ、走れないんすよ本当に。いや、我慢すれば走れる、痛みに耐えれば走れる、まあ、前までやってたみたいにアップでしっかりほぐしつつ痛みを麻痺させるような感じでアキレス腱鳴らしていけば走れるとは思うんですけど、今はそれをやめてます。それをやっちゃうと結局アキレス腱炎が良くならないというか、ごまかしてるだけなので悪化していく一方なんですね。である敷地を越えた時に麻痺しなくなるというか、痛みがごまかせなくなって全然走れなくなってしまうっていう、それの繰り返しなので、今は原因となっているであろう設置を直す、正しいフォームを身につける、そこに注力。まあ、もしかしたらこれが結局間違っててそんな原因じゃないんだよっていう話になるかもしれないんですけどね。トップ選手も含めて陸上競技、特に短距離やってる人はアキレス腱炎と戦ってる人が非常に多いので、いろんな情報があるんですけど、その情報一つ一つの情報が自分に当てはまるかどうか、こればっかりは本当わかんないんで、やってみてその上で自分のベストのやり方、競技の仕方とか練習の仕方、普段の私生活の歩き方含めて検討していくしかないと思ってるんで、まあ地味なんですけど日常の繰り返しですよね。ここが結局大事な時のパフォーマンスにつながってくるのかなと思ってるんで、まあ比較的地味なこと嫌いじゃないんでね、そこが唯一の救いっすよね。マイクラで4チャンク露天掘りしたのと同じように、地味な作業をコツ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 繰り返していくっていうこと自体は全然嫌いじゃないというか、むしろその先に明るい未来があるぐらいに思ってる人間なので、日々ずっとドリルの繰り返しをしていくっていうところはやったるぜって感じで。ただね、天気が良すぎるんですわ。天気が良すぎて時期的に緑も青々としてるでしょ。で、天気悪い日が続くじゃないですか。そういうところにこういうめちゃめちゃ天気も良くて風も気持ち良くてっていう日がポッとあって、さらにそこで自分が練習できる、これが重なっちゃうとですね、心が揺らぐ、走りたいで決めたんです、決めたんです。本当にこの1ヶ月ぐらいずっと悶々としながら考えてたんですけど、走れるようになったら 100m の障害ベストを狙おうかなって。45、まあ、まだ45ですけど、数ヶ月後には45になるので、45で本当は大宮切って10秒台とかって言ってみたいんですけど、まあそれはちょっとね、ちょっと言い過ぎだろうっていうレベルになっちゃうので、45で10秒台って一つまみもいないんですよね。今僕のベスト24歳の時かな、24歳ぐらいの時に出した11秒4、短距離選手なんですけど全然10秒台とかに興味がなかったというか、自分が10秒台で走るんだとか、そのもっと 100m で記録を残したいっていう欲求がなかったんですね。本当にハードルとマイルに夢中だったので、 100m の公認記録もそんなに持ってないんですけど、そもそも調子がいい時って 100m じゃなくてハードルに出てたので、調子が悪い時とか調子を上げていく最中に 100m に出場してたので、自分がバリバリ調子いいですとか、調子を合わせてピークを合わせて 100m のレースに出ましたっていう経験がないので、もしかしたらベストはもうちょっと早かったのかもしれないんですけど、まあそんなレベルなんですね。なので足が治って大会に出れる状況になったら、まずハードル云々置いといて、ちょっと横に置いといて 100m で自己ベストを出してみようかなと。おそらく来シーズン、まあ例年で言うと5月のゴールデンウィークの県選手権が春シーズンのスタートになるんですけど、そうするとハードル出たんですよね。なのでどっか加賀式六回とかそういうところで一旦ピークを持っていきつつ、まあピークにも波が、調子を上げていくにしても、まあその波がありながらピークを上げていくことになるんで、その途中ですね、一回 100m を挟んでハードルに出るか、さすがに県線で 100m って無謀っすよね。
11秒4とかそんなもん狙ってる人間が県線の100出たらまずいっすね。怒られますね。なのでやっぱり県線以外っすね。県線以外で出る出る出たい出る出る、そうします。もし今シーズンスタートが遅れた分、11月とかにまだ短距離の大会があって、かつ自分の足が治ってて、フォーム固め含めた走力アップがうまくいってれば、そこで出てみるのも手ですね、てかそこでいけるように努力はします。あとは大会がどうなるか、そこは立教だな。まあもしくは他の軍師立教さんの記録会、ここら辺頼みかな。どう考えてもね、中学生高校生大学生学生さんメインで行きたいですよね。僕らマスターズ世代っていうのは、まあ一年一年大事なんですけど、大事なんですけど、学生さんのその一年一年とやっぱり重さが全然違うので、僕らが出ることで学生さんたちが制約が出てしまうような形になるんであれば、今は我慢すべきかな。大人な僕が言ってます。子供な僕は、そのの知るか、競技者たるもの、自分の競技が最優先だとも言ってます。そこは日々バチバチ繰り返してるので、その時、エントリーする時にどっちの心が勝つか次第ですかね。まあそんな日々葛藤を繰り返しながら、44歳、もうじき45歳になるマスターズ世代のアスリートも頑張ってますよってことで、はい、今日も練習行ってきます。よろしくお願いします。